冷蔵庫に入れてはいけない食べ物。何でも冷蔵庫に入れると、逆に味や食感が落ちることがあります。特に覚えたいのは、この5つです。トマト、じゃがいも、玉ねぎ、バナナは基本的に冷蔵庫向きではありません。風味が落ちたり、甘さや食感が変わりやすい。パンも冷蔵だと硬くなりやすいので、すぐ食べるなら常温、長く置くなら冷凍が向いています。保存は冷蔵より場所選びが大事です。